毎日お祭り騒ぎならお祭りの意味がなくなっちゃうじゃないそれレディー あなたたちも妖怪と差はないわね1に騒がし2に再戦を出さないそれ るお茶と縁側が恋しくなってきたわヨレディー 毎日お祭り騒ぎならお祭りの意味がなくなっちゃうじゃない。 お茶と縁側が恋しくなってきたわよっレディーあれ それお茶と縁側が恋しくなってきたわ。 Tchau,